ピザを食べる時のマナーってあるんですか？そうだね。イタリアでみんなやってる食べ方紹介しようかな。まずイタリア人はピッツェリアでピザを食べるときシェアはしないことです。日本だとよくシェアしますけれども、イタリア人は自分のピザしか食べないですね。ピザは基本的にカットされないまま出てくるので、ナイフとフォークで自分で切ります。手で持って食べないんですか？そんなことないです。切ってから手で食べる人もいます。ピザの食べ方は本当に自由です。まずその耳を切って耳を先に食べる人もいるし、耳を取って中から食べる人もいます。一緒に飲むドリンクはワインですか？飲み方ももちろん自由ですけど、イタリア人は基本的にワイン飲まないんですね。ピザの時どちらかというとビールかコーラですね。先生の好きなピザはあるんですか？私の一番好きなピザはクワトロフォルマッジロッサです。クワトロフォルマッジだと普通はトマトソースはつかないピザですけど、私は4種類のチーズとトマトソースが最高だと思います。ピザはシェアしないけど、この投稿はシェアしてほしいな。チャオ。